ではですね、2時間半もね、自由時間が、ありますので、この大沼公園の、ね、駅を降りてからね、ちょっとあの沼の方まで、ちょっと行ってみたいと思いますが、ね、あの半年前、半年ぶりかな、来たのがね、まあ、夏場とかだと、もうこの時間からね、あのお店もね、結構開いてまして、結構いろいろ何、ジャガバターが食べれたりとか、イカ焼いてたりとか、でソフトクリーム食べれたりとか、生ビール飲めたりとか、まあまあ賑わってる、この街なんですが、まあ、結構やっぱひっそりと、していますけどね。はいどうも、皆さんお疲れ様です。私今ですね、大沼公園、国定公園にいます。で、目の前に、見える山がですね、あれが駒ヶ岳になります。で、下に、眼下に広がるね、沼地、こちらが、大沼と、言っております。この周辺はですね、大沼、小沼、あとね、いくつものね、湖沼が広がっている、沼地になっております。北海道を代表する、景勝地の一つに、なっておりますが、もともとはですね、この大沼、沼地ができた、経緯はですね、駒ヶ岳、に強い関連性がございます。というのはですね、まあ、5万年前から、3万年前の間にですね、駒ヶ岳が幾度も噴火をしまして、周辺の、河川をせき止めた結果、水がこの地に流れ込みました。で、沼地が、たくさん、形成されたということですね。で、まあ、全国的にちょっと珍しい、たくさんの、湖沼が、集まる、まあ、集まる、まあ、沼地が、まあ、できたということでございますね。まあ、そうね、私、高校の修学旅行の時にね、まあ、行って以来、かな、行ってから、半年前に、それ以来来ましてですね、まあ、半年前はね、とにかく暑かった。暑かったし、で、まあまあ、綺麗な、まあ、沼であるんですが、本当にこの雪がね、雪と氷に覆われた大沼を見るのはね、もう今回初めてなんで、すごく幻想的ですし、ちょっと感動したかなと、まあ北海道に来たかなという、ようなね、ちょっと考えに浸っておりますが、まあ、まだ先は続きますんで、よろしくお願いします。お疲れ様です。森駅、到着いたしました。ここでまた、1時間半、休憩ありますので、一回ちょっと駅の外に出て、まあ、食事をしたいと思います。以上。どうも、結局駅前の商店で、いかめしが買えましたので、今から食べます。じゃあ今から、食べたいと思います。なんかね、年によって豊漁とか不漁とかね、あるらしくて、あれなんですって。不漁の時はこんな感じで、ちっちゃくて小ぶりなやつが3匹、入ってるらしいです。豊漁の時は大ぶりのものが2つ、ということだそうです。じゃあ早速いただいてみましょうか。うわ。やっちゃった。味噌汁こぼしちゃった。食べにくい。こちらです。いただきます。でもね、中身イカがめっちゃ柔らかくて美味しいと思う。うん。さすが全国の人気駅弁ナンバーワンイカ飯。今、森駅のね、古戦橋の、上からなんですが、ここから見るとね、駒ヶ岳がね、めっちゃ綺麗に、映ってます。今からですね、後ろに止まってる列車に乗って、長万部に、行きたいと思います。3時前かな、1時間ちょっとぐらい、の、運行時間になると思います。頑張ります。次は、乙姫です。
どうもお疲れ様です。おしゃまんべです。いかめし食ったとこやからねと思ってね。どうもありがとうございます。結局ね、我慢できずにお蕎麦買っちゃいました。